やってきたぜ、聖夜祭。じゃじゃーん。待たせたね、ベル君。ああ、いえ。ほらほら、どうだい、ベル君。何がですか？これだよ、この格好。聖夜祭に合わせて仕立てたんだ。お似合いだと思います。おいおい、ベル君、真心がこもってないんじゃないかい？なんだかやる気がないぞ。すみません。世の中こんなに聖夜祭なのにさ。はい、聖夜祭ですね。しかも雪だぜ、雪。ホワイト聖夜祭なんだよ。冷えますね。もうどうしたって言うんだよ。聖夜祭なのにテンション低すぎだぜ、ベル君。くぅ、秋がない。すいません。せっかくの聖夜祭だぜ。もっとこうズガガガガーンってノリノリにならないと。ズガガガガーンってノリ、聖夜祭のノリで合ってますか？もうどうしたって言うんだよ。聖夜祭なのにテンション低すぎだぜ、ベル君。ひょっとして僕といたくないとか？そんなことはありません。ただ、今の僕は聖夜祭を楽しむ資格なんてない気がして、町の人たちを巻き込んであんな騒ぎを起こしたのは、僕にも原因があるのは間違いないですから。ウィーネたちを助けたことに後悔なんてしてません。でも今は、僕が壊してしまった街でみんなと一緒にこの聖夜祭を楽しんじゃいけないんじゃないかって。ベル君。はい。それは考えすぎだ。え？あの事件の中で君より悪いことをやってたやつなんてたくさんいるだろ？ヘルメスとかヘルメスとかヘルメスとか。それは。ウィーネ君たちにひどいことをしたイケロスたちだってそうだ。そんな連中を差し置いて罪を背負い込むなんて、君は成人かい？反省しないといけないところを考えることはいいさ。でも自罰的になりすぎるのはダメだ。神様。君が自分で思ってるほど悪い奴だったとしたら、この町が君を許してはいないよ。ほら、今のオラリオはどうだい？子供たちが、たくさんの人たちが笑っています。誰も落ち込んでる僕のことなんか気にしてない。それが答えなんじゃないかな。君がやってきたことは、ウィーネ君たちも、そして他の子供たちも自分で思っている以上に勇気づけていると思うよ。さあ、ベル君、開き直って僕と聖夜祭を楽しんでくれないかい？
なんて言ったって、今日はみんなが笑顔になれる聖なる夜なんだからね。はい、神様。僕をいつも救ってくれる大切な人と、たくさん楽しみたいです。よし、決まりだ。今夜は君を寝かさないぜ、ベル君。